J の力を信じる 2020T シャツ勝手に応援ということで、土です。よろしくどうぞ。今回はですね、勝手に T シャツ販売応援ということで、J の力を信じる T シャツ2020ですかね。はい、この T シャツが届いたので、この T シャツを着て、ちょっと一曲させていただきたいなと思います。はい、この T シャツ、何の T シャツかと言いますと、まあ、みんな知ってるキャプテン翼とかですね、いろいろあると思うんですけど、まあちょっと、この T シャツのですね、まず、こと知ってる方も知らない方もいらっしゃると思うので、ちょっとサイトを読みたいと思います。J の力を信じてる2020かな。本来であれば、パラリンピック開催で、障害者サッカーも盛り上がるはずだった2020年、盛り上がるどころか、新型コロナウイルスによって景気が落ち込めば、中小企業のスポンサーも撤退しかねない状況にあります。今後ウィズコロナ時代でのリーグや大会開催のコロナ対策費が十分あるとは到底思いません。アルコール除菌とか、まあ、マスクとかもそうですけど、いろんなところにアルコール置かないといけないし、いろんなフェイスガードとか、そういうお金のことですね。日本にはたくさんのサッカー漫画があります。その第一線で活躍する先生方に様々な選手を描いてもらい、バラバラのキャラクターが共存する J の力を信じてる T シャツを作りました。収入の全額7つの障害者サッカー団体にコロナ対策費用として寄付しますということで、でこの T シャツを着て街中に出れる人が来ることが障害者サッカーの関心にもつながると思います。皆さん力を貸してくださいという、これはちょんまげ隊長ツンさんって言って、僕はあんまりご存じない方なんですけど、すいません、の企画ですかね。で、僕がこの T シャツを、知ったのは、映画ケルの中村監督のツイッターかな。で、たまたま見かけて、お、この T シャツはと思って見かけたところです。で、7つの障害者サッカーというのはアンプティーサッカー、CP サッカー、脳性麻痺のサッカーと、あとソーシャルフットボールですね、精神の方ですね、あと知的サッカー、あと電動車椅子サッカー、はい、アイアンキックスで体験会してますね。で、ブラインドサッカーですね、あとローシャルサッカー、レフサッカー、7つのサッカーがあって、まあ、どのスポーツもですね、だと思うんですけど、特にいろんなスポーツが結構冷え込んでるなと思って、で、まあ、この僕がこのわざわざこの T シャツ着てピックアップして応援したいと思う理由は、まず自分サッカー漫画大好きなんで、個人的にキャプテン翼も見て育ってるのも、今もキャプテン翼やってるんですけど、キャプテン翼大好きだし、フットボールネーションとかも実は読んでたりして、あと少年足部の電動車椅子サッカーですね、あと福岡のデザイナーのひろきさんのイラストレーターひろきさんの知的サッカーって書いてある。で、知的サッカーはですね、自分は特別支援学校で働いてますので、知的サッカー関わってる知り合いもいますので、いろいろ話聞いて、なんかこうすごい身近に感じるし、まあ、何と言ってもですね、アイアンキックスね、電動車椅子サッカー体験会を定期的にやっていっているんですけど、本当は3月にですね、開催する予定だったんですけど、実際もコロナの時代に入ってもうできない。で、秋ぐらいにはできるだろうなって春先は考えてたんですけど、実際秋も難しいと思います。で、いつになったらじゃあ電動車椅子サッカー体験会できんのって、整理して考えると、いろんな情報あると思うので、僕らの情報、知り得た情報での、今の考え方なんですけど、ワクチンがまずできないといけないですよね。で、3密を避けてこういう風にすれば、イベントは可能なのかもしれないですけど、実際そので電動車椅子サッカーに限らず、いろんなね、スポーツも練習開催とかしてたりとかすると思うんですけど、アイアンキックスの趣旨、エールやチャレンジっていう趣旨の中では、子供だけではないんですけど、基本子供たちがいろいろ体験してゼロを一にしてほしい、やってみたいなって気持ちを促したいってところで、すでにですね、電動車椅子のサッカーに身を置いてて、で、
まあ、こういう対策をした人たちが集まって練習する、これ電動車椅子サッカーに限らずなんですけどっていう場所じゃなくて、もう誰でもフラットに来ていいよっていうのが大前提であるのがアイアンキックス、エールユアチャレンジの趣旨で、そこで一番大切なのは安全安心してできるってことが大事で、でいかにですね、その3密避けた環境を作りましたのでとか、いうところが問題じゃなくて、やっぱそのいろんな重篤な体がね、強くない子供たちも来てほしいから、安心して体強い人たちだけ来てくださいっていうのはしたくないし、だからやっぱその世間的にも、あ、今だったら集まっていろいろできるねっていうね、確証が出てきたってところじゃないといけないし、まあ、何よりワクチンが出て、もしなったとしても対策できるよっていう安心安全の状態ができないと、実際アイアンキックスはできないなと思ってます。僕とキムのね判断ではそう思ってて、じゃあそうなった時に僕らができることって今なんなんて思った時に、新たにまた考えていかないといけないなっていうことと、まあ個人的にはそのね、自分が今携わって少しほんのちょっとだけですけど携わってさせていただいてる電動車椅子サッカーがこうねピックアップされたような T シャツが出てるんだったら、やっぱこれを一つ応援したいなというところで、はい、動画を作らせていただきました。はい、じゃあサムライアイアンキックス&J の力を信じてるバージョンということで一曲入魂させていただきます。よろしくどうぞ。で、説明欄とかにもこの T シャツ買える、リンク先を貼ってますので、ぜひ皆さんも買ってください。で、こんなサッカーがあるよとか、7つもね、障害サッカーあるってなかなか知られてないと思うので、それだけでもなんかいいかなとか思うし、ぜひ、ね、広めていただけたらなと思います。勝手に応援企画よろしくどうぞ。俺な
ということで J の力を信じる202020T シャツ勝手に T シャツ応援ということでツッチーでした。よろしくどうぞお願いします。楽だろう夜道が多すぎる、いつの日かいつの日か空の上から眺めれば、右に左に歩んだこの道